ランチャデルタのエアコンの内気循環外気循環のフラップモーターの異常です。外気循環にするとモーターがイオンを出しています。原因はこいつが悪さをしている模様です。電装製なんですけどね、イタリアで組み付けるとそういうことが起こるんでしょうか。後日交換してみます。結構大変です。